こっちだ。それで熊になったことについては話さんつもりか。うん、話そうよ。後にしろ。まずは呉服の木を直し家に戻るぞ。待った、呉服の木を壊したの？お前がな。僕のせいってこと？お前のせいとは言っていない。でもそう聞こえるけど。魔力は手に入れとらんのか？何にも。フェンリルはどうした？どうしたって？死んだ時呪文を唱えた。唱えてないよ。だが光が放たれた。待って、それ何のこと？うん、それもまたフィンブルの冬のいたずらじゃろ。ああ、やっとどこにいるか分かった。この血は何？お前の血だ。僕の血？それかお前さんが引きずり回した獲物のものじゃろうな。それで慰めたつもり？これだ。意図じゃないよ。意図ではなく結果を重んじる。何かできることはない。自然に任せろ。寒くなるの？もうじき家に着く。だったね。今夜はずっとこの調子じゃよ。きっと呉服が壊れてる間に入ったんだ。テュールの神殿が今も使えてたら水ガルズから出られるのにな。
どこへ行こうがフィンブルの冬からは逃れられん。そうだけど、ここよりもマシな世界はあるでしょ。スバンナ、怖がらなくていいよ。お前は強い子だ。よし、いい子だね。偉いぞ。すっかり懐いたな。あの子なら当然か。スペキ、大丈夫？ただの雷だよ。いい子だね。よしよし。アトレウス、この子たちの出るぞ。わかった。まったく、ほんに慌ただしい夜じゃったわい。しかし、こうしているとなんだか懐かしいの。三人で未踏の森を探索した頃のことを思い出すわい。ミーミルが一緒に来るのが久しぶりってだけでしょ。ああ、なんだかくたびれてしまったの。どこの森も似たり寄ったりじゃしな。寝なくて平気なくせに疲れたの。疲れにもいろんな種類があるんじゃよ。年を取ればわかる。さて、ゆっくり休むとするか。朝には全て丸く収まっとるじゃろ。酒の手土産もあるぞ。貴様と飲んで話すことなどない。ああが、話すことならば5万とあるはずじゃがの。継ぐ前に言ってくれりゃな。なぜここに。ご挨拶ってやつも死にな。
ウヌは穏やかで分別をわきまえてそうに見えるが、もしやわしの買いかぶりではあるまいの。それは時と場合にもよるだろう。今がその時ではないか。のう。わしはわかるが、区界に冬が訪れる前、少々誤解が生じたようだ。遺憾にもな。だがこうして互いの理解を深められたろう。さて、こやつの息子への仕打ちは正当防衛だ。戦って死んだのなら本望。正直あやつらは無能だったしな。だがバルドルはあやつらとは違う。無類の狩人にして切り札だった。確かに気が触れてはおったが、使い道はあったのに死んでしまうとは貴様のせいで。借りを返せ。今日が冷めたわ。何が望みだ。和平はどうだ。和平であれば元戦の神の固くなな心を動かせるか。もう殺し合いはやめ、この家でゆっくりとくつろいで、わしに歯向かったりしなければこちらも手出しなどせん。そやつのテュール探しも無論のことやめてもらうことになるがな。そうだ、すべてバレとるぞ。諦めるんだな。テュールはもはや過去の男。あの男はもう死んだのだ。やめれば手打ちとしよう。それでも足りぬというなら、貴様が盗み出したあの囚人も見逃そう。ミーミル、いるのは分かっているぞ。ほら出てこい、この口達者なジジイめ。貴様の言葉など信じるか。約束を守ったことなどないじゃろう。ああ、いたか、悪友よ。久しいな。ずいぶん知人だな。雪は白いという言葉ですらも嘘になる男じゃぞ。賢者とは思えん言葉だ。世界一賢い生首には己のことしか見えんのか。皆の望みが一致しているのだぞ。ならばこれならどうだ。我が前妻とお前の仲立ちもしよう。貴様もフレイヤを追い払えば、己の大事な息子を守れる。それが望みだろう。違うか。さあどうする。断る。手間を取るなよ。ああ、待ってました。この時を待っておった。よそ者の犬は血の償いの起きても知らんじゃろうがの。ウヌが奪った家族の償いとしてウヌの一部を奪わせてもらうぞ。
見とったかバルドル。さて神殺しの実力を見せてもらおうか。